お久しぶりです。アウトドアライフ23のカズです。今回は年末年始にキャンプギアの整理をしていたところ、やっぱりこのギアは名作だなって思うギアがたくさん出てきたので、そういったギアを今回は紹介していこうと思います。そして、先日2024年初の YouTube ライブにご参加いただきありがとうございました。今年もね YouTube ライブをしつつ、皆さんと交流を深めて、楽しい1年にしていこうと思いますので、どうぞよろしくお願いします。というわけで、早速その埋もれていた名作ギアを紹介していこうと思います。それでは行ってみましょう。まずはじめに紹介するキャンプギアっていうのがこちら。そうなんです。このガスストーブになります。これはね、結構前に買った暖房ギアでして、キャンプで暖房で使えるギアっていうのはかなり少なかった時代に唯一このギアが手軽に温まれることができて、なおかつ燃料も調達しやすいギアになります。5、6年前は屋外で使えるギアっていうのは希少なギアでして、今この時代になってもやっぱり使えるんじゃないかなというふうに思っているギアです。なぜ、そう思っているかというと、まず、燃料の調達のしやすさ、どこにでも売っているガスボンベ、CB 缶ですぐに温めることができる、ギアになってます。そして1キロちょっとということで、オートキャンプなら持ち運びもできますし、そして収納サイズがこんな風にコンパクトになるので、こう今でも持ち運んで使うことができるなというふうに思っています。去年使わなかったのは、シンプルに僕自身がこのギアの存在を正直忘れていたというか、埋もれていたギアだなというふうに思っているので、この2024年は使っていこうと思っているギアの一つです。ただデメリットはやっぱりガスストーブなので、風に弱いっていうところがあるので、膜内で使用することにはなると思います。なおかつガスストーブですので換気もしないといけないので、そういったことを注意しながら本当に手軽に温めることができるし、このねストーブの上でも餅を焼いたりとかっていうちょっとしたねことならできると思うので、この一石二鳥感を今年は楽しんでいこうかなというふうに思っています。正直な話、暖房能力っていうのはやっぱり石油ストーブとか薪ストーブには劣るとは思うんですけど、ガスストーブで楽しむっていうのもキャンプならではの楽しさかと思うので、そういったギアを楽しむキャンプの時はこのストーブを持っていこうかなというふうに思っています。はい、続いて紹介するキャンプギアっていうのがこちら。そうなんです。ジェットボイルのスタッシュになります。去年はこちらのね動画でもお伝えしていたんですが、2023年はこのスタッシュと同じぐらいの性能を持つクッカーとバーナーを購入しまして、新しいギアを買った時にはそっちのギアを使いがちになるなっていうところで、エバニューのクッカーと BRS のコンパクトバーナーを使っていたんですけど、その性能と引けを取らないぐらい、素晴らしいクッカーだとこのスタッシュは思います。新しいギアを買ったのでデマがなかっただけで、機能的には素晴らしいクッカーだなというふうに思っています。このスタッシュのいいところっていうのは、ガス管とバーナーを含めて収納してもこのコンパクトさになるっていうところ、そして重さが 200g という非常に軽く収まるっていうところで、僕自身は山の上でのキャンプであったりとか、バックパックを持っての徒歩キャンプなどに使っていました。今年はね、天候とか山の状況、そして作る料理によってエバニューのクッカーを使うか、ジェットボイルのスタッシュを使うかっていうあたりを楽しみながら決めていこうかなというふうに思っています。しかもスタッシュの方が燃費持ちがいいので、長期的なアウトドアに関してはやっぱりスタッシュを使っていこうかなというふうに思っています。去年のね買ってよかった第1位と第2位に引けを取らないスペックもあるので、2024年はたくさん使っていこうかなというふうに思っています。はい、続いて紹介するキャンプギアっていうのがこちら。そうなんです。このテントになります。僕が持っているテントの中では 1,2 番を争うぐらい古いテントになっています。しかもこのテントのおかげで僕はキャンプの楽しさを知ったっていうぐらい思い出深いテントになっているんですが、去年はあまり出番がありませんでした。
その理由は去年はキャンプ以外のアウトドアにハマってキャンプ自体の機会が少なくなってしまったっていうところと、新しいテントを試すっていうことが多かった年だったので、このテントは1回しか使わなかったテントになっています。年末年始キャンプの整理をしていた時に手放すかどうかっていう判断をする際に、やっぱり思い出もあるし、まだまだこれからも使っていけるテントだなというふうに思ったので、今回手元に残すっていう決断をしたギアになります。ちなみにこのテントのいいところっていうのは、この色味が結構僕自身気に入っているっていうところ、そして前室でこもれるスタイルにできる、開放的になりたい時は跳ね上げスタイルにできる、この変幻自在なテントっていうところに惹かれて手元に置いておこうっていう風に決定しました。それぐらい今でもね活躍できるテントかなという風に思っているので、初心に戻ってキャンプを楽しんでいこうかなという風に思います。価格的には少し高いかなと思うんですけど、長く使っていけばその分コスパも良くなっていくと思うので、そういった部分でも心配せずに買えるかなと思うので、これからねキャンプを楽しみたいっていう方であったりとか、いいテントに変えてみたいなっていう方には本当におすすめできるテントなので、ぜひね試してみるのもいいかなという風に僕自身思っています。そして新しいアイテムが完成しました。そのアイテムというのがこちら。そうなんです。コーヒードリップバッグを作りました。今までは焙煎したての豆を皆さんにお届けしていたんですが、コーヒーギアを持ってない方から飲んでみたいっていう声がありまして、新しく手軽に飲めるコーヒードリップバッグを作りました。お湯を注ぐだけで焙煎したてのコーヒーを飲むことができますので、ぜひ手に取っていただけると嬉しいです。詳しくは概要欄 URL にリンク先を貼っていますので、そこから見ていただけると嬉しいです。はい、続いて紹介する眠っていたけど名作なギアっていうのがこちら。そうなんです。このクーラーボックスになります。このクーラーボックスのいいところっていうのは、保冷力はもちろんなんですが、2リットルのペットボトルが縦に入るっていうのが結構僕の中で気に入っているところです。最近はいいクーラーボックスっていうのは本当に値段も上がっているので、このねコールマンのスチールベルトっていうのはコストとそしてスペック的にすごくいいところにあるなって思うので、買いやすくて長く使えるギアなんじゃないかなというふうに思っています。またこのデザイン性、レトロなデザイン性も気に入っていて、キャンプのレイアウトをする際にもアクセントの一つとして溶け込んでくれるなというふうに思っています。51リットルという大容量の収納力があるっていうところも気に入っているので使っていたんですが、使ってなかった理由っていうのが、最近はやっぱり軽量っていうところに重きを置いていたので、手軽にアウトドアを楽しめるっていうところになるとソフト系のクーラーボックスを使うようになってきました。しかもソロキャンプには少し大きいかなっていうところもあって、スチールベルトよりもソフトクーラーを使うようになっています。でも2024年はスチールベルトも使っていこうかなというふうに思っています。はい、続いて紹介する名作ギアっていうのは100均からの選出になります。そのギアというのがこちら。そうなんです。この鉄板になります。数年前まで鉄板って価格帯的にも高かったんですけど、それがねまさかの100均から出てくるっていうのは本当にびっくりしました。最近使わなかったのは僕自身手軽さっていうところのキャンプスタイルになってしまって、フッ素加工がされているギアっていうものを好むようになって最近は使ってなかったんです。なのでキャンプ道具を整理している時に正直手放そうかなって思ったんですけど、やっぱりこのギアのいいところっていうのは使えば使うほど鉄板に味が出てきて、武骨な感じのキャンプがしたい時にはこの鉄板1枚で料理が完結するなと思ったので、手放すことをやめて、またねそういった武骨なキャンプスタイルに戻った時に、僕自身使うかなと思ったので、手元に残すようにしました。いつね100均から鉄板がなくなるかわからないし、使えば使うほど味が出てくるギアっていうのは手放さずに手元に置いていこうかな。群幕とか野営をされる方には本当に手頃に買える鉄板なので、ぜひねおすすめしたいなというふうに思っています。続いて紹介するキャンプギアっていうのは
このチャンネルでは3年ぶりに登場するギアになると思います。そのキャンプギアっていうのがこちら。そうなんです。このテーブルになります。このテーブルのいいところっていうのは3つありまして、1つはやっぱり見た目のかっこよさ、そしてかっこいいのに広く使える、そして収納する際はコンパクトに収まるっていう、この3つがこのテーブルのいいところかなというふうに思っています。ロールトップテーブルを購入した時は需要が高くてなかなか買えずにポチリ合戦に勝利してやっと手に入れたギアだったっていう記憶があります。ただ僕自身のキャンプスタイルの変化、そしてソロキャンプにはまっていったっていうことで、このチャンネルでは3年ぐらい登場していませんでした。手放すかどうかっていうところで、最近は結構ソロキャンプもそうですけど、それ以外のいろんな方とキャンプする機会が増えてきたので、もしかしたら今後はこのキャンプギアが活躍するんじゃないかなというふうに思って、去年整理する際に手元に残すことに決定しました。ただデメリットとしてはやっぱり収納性というところではコンパクトにはなるんですが、重さが結構あるのでオートキャンプに限られるかなと。なのでこのギアをねおすすめできる方っていうのは、車がある方、みんなでワイワイする際に使うには本当にぴったりなテーブルなんじゃないかなというふうに思っています。はい、続いて紹介するギアっていうのが100均ギアからの選出になります。そのギアっていうのがこちら。そうなんです。この黒メスティンになります。加工がされていないメスティンと違って取り扱いが非常に簡単ですし、手入れも簡単だったので、これは本当に優れたギアだなというふうに思います。メスティンは全体的に名作だなというふうには思うんですけど、その中でもやっぱりこのね加工がされている黒メスティンっていうのは本当に使いやすいなと思います。いいところって言えばやっぱりこの加工がされているので、メスティンの蓋も鉄板として使うこともできるので、1人2役以上のいいギアだなというふうに思っています。ただ、去年1年間はお米を炊くっていうことも、去年は、正直ねこんな風にサボり気味で砂糖のご飯を使って炊いていることが多かったので、今年はねこの黒メスティンで美味しいご飯を炊いていこうかなというふうに思っています。本当に手軽に買いやすい価格で、そして高機能なこの黒メスティンは誰にでもおすすめできるギアなんじゃないかなというふうに思っています。はい、続いて紹介するギアっていうのはキャンプのカテゴリーという商品ではないんですけど、キャンプで非常に活躍して、そして僕自身名作だなと思うギアを紹介したいと思います。そのギアっていうのがこちら。そうなんです。この湯たんぽになります。この湯たんぽのいいところっていうのは、冬の寒い時期のキャンプでは本当に睡眠を快適にしてくれるっていうところかなと。そして買いやすさと快適性っていうところが非常に魅力だなと思って紹介してみました。しかもこのねアルミ製の湯たんぽですと、そのままストーブの上で温めることができて、体をね温めている間に湯たんぽの中の水の温度も上げてくれるっていうところも名作なギアだなというふうに思っているんですが、2023年は湯たんぽを使わずに過ごしていました。その理由としましては、2023年はこの湯たんぽに頼らずに寒さ対策をするっていうのが僕自身テーマの一つとあって、いろんな寒さ対策を試していたので、この湯たんぽは使っていませんでした。ただもう何も考えずに暖かく寝るってなったら、もう迷わずこのね湯たんぽは僕自身出してくるので、これはね使ってなかったんですけど、これからは必ず使っていくギアだなと思ったので、今回紹介してみました。これからね冬キャンプをされる方、始めたい方には本当におすすめできると思います。そしてインスタグラムの DM で最近いただいている質問にお答えしていこうと思います。2024年で狙っているギアってありますかっていう質問が結構届いているので、その質問に答えていこうと思います。最近はこちらの木製のコットを使っています。ただこの木製のコットは収納性はあるんですけど、やっぱり重いので、このコットを軽量化したいなと思っています。今僕が木製を使っている理由が、ネイチャーハイクの生地が壊れてしまったので、このね木製のコットを使っているだけで、本当は軽量化したいと思っていました。そして2つ目に購入しようと思っているギアっていうのが
帽子ですね。僕自身結構ね頭の形が大きくて、なかなか似合う帽子がないので、今年はこのいつもかぶっているこんなね帽子に代わる新しいトレードマークとなるような帽子を探してみようかなというふうに思っています。というふうに、今回2つの質問に答えてみました。またね何か質問がある際はインスタの DM か YouTube のコメント欄でいただけると嬉しいです。はい、続いて紹介する名作ギアっていうのがテントになります。そのテントというのがこちら。そうなんです。このサーカス TCDX になります。名作すぎて、皆さん持っているかなというふうに思います。このねテントのいいところっていうのはワンポール式で設営が非常に簡単っていうのはワンポール式で当たり前のことなんですが、それに加えてこの DX っていう部分で前室がついているっていうことで、ワンポールだけじゃなくてツーポールにすることで居住空間を広げられるっていうところにあります。風を防ぎながら景色を眺めることができますし、1人だけじゃなくて2人以上でも快適に過ごせるテントなんじゃないかなというふうに思っています。しかもスカートがついているのでオールシーズン使うことができて、幅広い場面で活躍できるテントになっています。僕自身去年使ってなかった理由っていうのが薪ストーブが使いたいっていう気持ちがあって、居住空間が少し狭くなるけど、こちらのねテントを使うようになったので、最近は出番が減ってしまいました。なので、今回手放すかどうか迷ったんですけど、やっぱりいろんな場面で活躍できるテントっていうのは置いておきたいなというふうに思って、手放さずに置いています。なのでこの2024年は積極的に、このテントを使ってキャンプを楽しんでいこうかなというふうに思っています。はい、続いて紹介するギアっていうのはもうね4年ぶりぐらいに登場するギアになります。そのね4年ぶりの理由もちょっとね恥ずかしながらの理由なので、そのあたりも聞いてもらえると嬉しいです。そのギアっていうのがこちら。そうなんです。このランタンになります。このランタンのいいところっていうのは LED なのに温かみのある光があって、そして明るさを非常に調節しやすいっていうところ、そしてこの取り付け部分には磁石がついているので、いろんなところにランタンを設置できるっていうところにあるかなというふうに思います。しかもこのコンパクトさなので持ち運びに便利なので、僕自身非常に重宝していました。ですがここね 3,4 年は使うことなく、眠っていたギアになります。結構僕は好きで使っていたんですけど、ある時を境にこの種ほおずきを使わなくなりました。その理由っていうのがキャンプ場で僕自身なくしたっていう風に思っていたからです。2023年の年末に、キャンプ道具を整理した際に、ある収納ボックスの中に眠っていました。見つけてよかったと思ったと同時に、本当に僕自身の片付けの甘さがあらわになったなというふうに思いました。この種ほおずきっていうのは軽量にしたい方には本当におすすめできるランタンかなというふうに思っています。デメリットとしましては、シェードのところがゴムでできているので結構ねホコリがつきやすいってことはあるんですけど、それ以外を除けば使いやすいですし、乾電池を3本入れるタイプになっているので、電池をねコンビニとかでは買えると思うので、そういったところで調達しやすさっていうところもあるかなというふうに思うので、これはね非常事態の時にも使えるかなと、手元に今後も置いていこうかなというふうに思っています。キャンプギアっていうのはそういったね楽しむだけじゃなくて緊急事態の時にも使えるものかなと、そういう観点から手放すかどうかっていう判断基準をねこれからはしていこうかなというふうに思っています。長く使っているギアっていうのはやっぱりどんな場面でも活躍してくれると思いますし、長く付き合っていきたいなというふうに思っています。そして今回の動画が少しでも参考になっていれば幸いです。というわけで本日もご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かったと思ったらこのグッドボタンを押してもらえると嬉しいです。というわけで本日もご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。